んだ狛犬の火炎に煮えたぎった春国の釜で五色の布を垂らした幼児が勝負の羽釜で偽錦の恋のえら首切り落とし満貫色の血のろしを吹き上げるおかっぱ頭ざんばらに切られ玩具箱ひっくり返す女お手玉すの中から子もぎ歌死んだ母恋しやお手玉の布を裂くあ、お嫁に行けない姉さんの帯見つけた錦の模様だんだろあげは金糸銀糸の横糸にスズメのお宿の土産のつら振り向くスズメの猫の顔裂けた口に鈴並ぶ鈴の光彩回る眼球の閉じ込められた蔵の中